こんばんは。はい、こんばんは。よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。日本語はどうと思いますか？日本語は難しいだと思います。難しいのはたくさん言葉と漢字があるので、ちょっと覚えにくいです。だから日本語が難しいだと思います。どうやって日本語を勉強しますか？まず、ひらがなとカタカナを書いて、言葉と漢字を覚えて、時々友達と先生も日本語で話すことができます。今も日本語を勉強していますか？はい、今までも日本語を勉強しています。今日は何を勉強していますか？今日は友達と日本語で練習しています。日本に行ったら仕事の以外に何をしたいですか？仕事の以外は日本で働きながら日本語のレベルをさせたいです。日本に行ったら不安なことがありますか？はい、不安なことがあります。私は日本語が上手ではありませんから、ちょっと心配です。日本にいるとき、どんなことを勉強したいですか？何でも飲食料品製造業の仕事をやりたいです。日本にいるとき、どんな仕事をやりたいですか？何でも飲食料品で衛生管理と食品衛生も勉強したいです。包丁を使ったことがありますか？はい、包丁を使ったことがあります。使っているとき、手はどちらですか？右手で包丁を使います。日本はどんな国と思いますか？日本は綺麗な国だと思います。綺麗のは様々な観光地があります。日本は寒いですよ。大丈夫ですか？はい、寒くても大丈夫です。寒いところに行ったことがありますか？はい、寒いところにいたことがあります。例えば、タワマンです。なぜ日本のことが好きですか？私は日本の食べ物が好きですから、日本の食べ物を好きです。今まで寂しいの時何をやっていますか？寂しいの時、友達と公園で散歩します。はい、以上です。はい、以上です。よろしくお願いいたします。